ぱりね、かなりドキドキしてますね。自信はあるんですよ、ね、その場当たりを見ても非常に面白くて、これいけるなって、まあ、自分では思ってるんですよね。でも過去振り返ってみると、そう思ってあまりいけなかったこともあるんですよ、お客さんの反応で。なのでこればっかりは蓋開けてみないと分かんないから、本当にいくつになっても安心した初日って迎えられないですよね。とにかく今はそのすごくお客さんが喜んでくれるんじゃないかっていう強い期待感と、あと若干のひんやりした危ねえかもっていう不安が若干だけあります。これが今の心境です。今の谷さんの言葉とダブル部分もあるかもしれないですけど、僕も本当に基本エンタメの力を信じて、まあ、もともとずっと、やってきて、まあ、ベースとして本当に劇場のキャラメルボックスに、ベースフォームを置いて活動してきて、で改めて今こういうご時世になった時に、やっぱり僕が信念を持っているのは本当にそこで、で今日ご来場いただくお客さん、それから、まあ、配信を見てくださるお客様とかに、やっぱりその元気になれる力、明日も頑張ろうと思える力をやっぱり同じように今こそやっぱ届けたいなと思っているので、それを届けたいという強い思いと、あとその、まあ、今回、いろいろ初めてやることもありますので、そういった部分とかも含めてやっぱり同じように自分自身でそれをちゃんと伝えきれるかな、届けられるかなっていう、まあ、不安もあるという感じです。でもすごく強い信念を持って舞台に立つつもりであります。はい、もうやっぱり新作ということで、お客様がこの作品をどう見ていただけるのかっていうのは全く分からなくて、もう緊張と不安ももちろんあるんですけども、それと同じくらいすごく楽しみです。昨日舞台で場当たりして、初めてマスクを取って共演者の顔を見てお芝居して、もうそれだけでもすごく嬉しくて、なんか劇場が好きだなって改めて思ったので、もう絶対お客さんの心を離さないぞっていう強い気持ちを持って、緊張するんですけど、絶対強い気持ちを持って初日を迎えたいなと思ってます。今の気持ちはですね今日まですごく愛のあふれる座組でして、スタッフさん、キャストさん、みんなの力を合わせて、なんとかまずこの初日までたどり着けることができまして、で、もちろん引き続き最新の注意を払って最後まで駆け抜けられるように気を引き締めていかないといけないなと思っているのと、あとは今まで稽古してきたことを信じて精一杯のものをお客様にお届けしたいなと、それが今自分たちにできることかなと思うので、それをまずはまっすぐにお届けする気持ちで頑張りたいと思います。今の気持ちなんですけれども、この公演をの企画に携わっている一員としてはものすごくドキドキワクワクしていて、まあ、こうセットや照明もついて確実に一段上がってきているというか、稽古場で作ってきたものをさらにベースアップしていただけてて、いやこれは絶対に楽しんでいただける、元気になっていただけるなっていう手応えを得ているので、すごくワクワクしてますが、演者としてはどうやってアップしていいのかもわからない感じで、なんかよくわからない気持ちに襲われているというか、すごい緊張してるんですけど、いつもまたこうやってなんか自分のリズムを作って本番前こう過ごしてっていうのはあるんですけど、何したらいいんだろうみたいな感じになっ てよくわからない感じになってますけど、精一杯頑張ります。僕は成さんたちと、まあ、裏腹、天野と一緒なんですけれども、とてもワクワクしております。やっぱり何度も稽古を見させていただいたりとか一緒にやりまして、やっぱり成さんのお話、そしてキャラメルボックの素の皆さん、そしてうちの野田千代孝君の演技がもう本当に光っておりますので、これをもう早く皆様にご覧いただいて温かい気持ちになっていただきたいなと思っておりますので、もう初日が明けた後のお客様のその気持ちというのがとても楽しみにしております。あと、やはりそうですね、マリアージュということで僕らと梅坊と成さんたちと、コラボレーションさせていただいてるんですけれども、やっぱりこの
稽古の段階とかでいろんなこの演技、成井さんからの、演出だったりとかそういうこととか僕らなりの演出だったりとかそういうものが本当に、僕ら自身にも染み込んで綿棒自身にも染み込んでそしてキャラメルボックスの皆さん方にも、その感覚というのが、染み込んでそこで、また化学反応が起きていると思いますので、そちらもぜひとも楽しみにしていただければと思っているワクワク感でいっぱいでございます。つまりキャラメルボックスの歴代が梅坊のお芝居に出ることによって全然違った面が出る。あるいは梅坊のメンバーが僕のお芝居に出ると喋んなきゃいけなくなるっていう、それによってまた今まで隠されていた面が出るじゃないですか。これがまあ面白いんですよ。そうですね、原田桐もこっちの芝居見ると素敵な女性なんですけど、梅坊の方を見るとなんだこの女っていう感じがめちゃくちゃ面白くて、一方そうですね、野田君だったら、梅坊の方を見るとすごい可愛らしいんですよね。でこっちに出ると不器用な文学青年で全然違った面が見えるのがここが面白いんじゃないですかね。で、一つだけ付け加えたいのはそのいつもやってることじゃないことを見るのは面白いと言いますけど、それがね、ダメじゃないんですよ。こんな良さもあるっていうふうにちゃんと別のいい面が引き出されてるところが、それがこの2つの劇団が一緒にやったことの価値じゃないかと思います。以上。もうやっぱり成井さんと同じで、この原田桐さんと野田弘孝がこの全然違うってところ本当にもう早く見せたくてしょうがないですね。でこれがまた成井さん最後からスタートしてそこから目を見るっていうのがもうすごいギャップがありますので、これをぜひ楽しみにしていただきたいなと思っているところです。あとはですね、やっぱりその今回コラボレーションさせていただきまして、最初はまあ会話劇 と、ダンスとが本当に交わるのかなと、思っていたところがあったんですけれども、やっぱりこう一緒にこう稽古を作っていく中でやっぱり共通の言語といいますか、演劇をやってる作っている上でも共通の言語があったりするんですね。それがやっぱりこういうふうに、作るんだとか、舞台上のうねりというものを、自分たちの手でどう作るか、まあ、アプローチは違ったりするんですけども、音があったりとか自分たちのセリフがあったりとかで作っていく、もちろんそれが違うんですけれども、でもそこの舞台上にこう存在しなければいけない、自分たちが存在してお客さんを巻き込んで嘘を作っていかなきゃいけない、そういった感覚が あって、その共通のものがあるっていうところからなんかスタートできて、そこからやっぱり各々 その例えば梅坊でやっている時とかの、キャラメルボックスの方々の演技だったりとかはやっぱりもう深いものがありますし、その体の中で本当に受け取ったその素直な本当の心っていうのを出してやっている。梅坊ではやっぱりなかなか、いやもちろんいやいつもやらせていただいてるんですけども、そこの深さだったりとか、あとは成井さんの脚本を梅坊がやるっていうことでもやっぱり僕ら の、 そのなんていうんですか、持ってるなんかなんていうんですかね、今まで培ってきたその仲間意識といいますか、舞台ってこういうふうにこんだけのパッションを持ってやらなきゃいけないよねみたいなものが、その成井さんの作品通してても同じようになんか一緒に迎えたなっていうのがありましたので、なんかなんですかね、すごい勉強になったこともあるんですけれども、なんか一緒に、同じように演劇っていうものを作れてるなっていう感覚がありました。お客様に本当に愛情を持って、作らせていただけたので、その本当に、どちらの作品見ていただいても同じように心が温まる作品になったと思いますので、そのコラボレーションから来る化学反応もぜひ楽しみにしていただければと思います。見込みですね、すっごいやぞと思っても、もう僕がやることないんですよ。あとはもう役者とスタッフの皆さんにお任せして、皆さんがその、まあ、バーテンで面白かったんですけども、ゲネプロでさらに面白くして、初日でまたさらに面白くしてっていう風にどんどんそのブラッシュアップをしてくれることを期待しています。まあもちろん客席で見ながら楽しみつつも、もし改良できるところがあったらどんどん改良して、千秋楽までね少しでも良いものにしていきたいと思っています。頑張ります。先ほども、お伝えしたことになるんですけど、本当にやっぱり今日、見ていただく方に、明日も頑張ろうとか、元気になっていただくエネルギーを
その、まあ、今回で言うと僕実はダンス踊るっていう経験が本当に人生でもキャラメルボックスでしかなくて、で、あの、どこかいつも普段つけてくださる川崎悦子先生の振りでしか僕はあの振り付けされたことがないくて人生で、で今回初めて生まれてあのそのそれ以外の方の振り付けをやって、いわゆるダンスっぽいダンスけど本当に生まれて初めてぐらいこういろいろ、まあ、メモサイトも合わせてやっていて、そこが結構自分の中でものすごく大きな本当に大きな大きな挑戦というか、でもそれがなんか言葉っていうと僕の中でそれがなんか大冒険みたいな感じですごく楽しくて、なんか本当だったらこう萎縮してしまうこととかもあったかもしれないけど、本当に稽古場行くのが楽しくて仕方がなくて、もっと上手くなりたい、もっとどうやったら踊れるようになるんだろうとか、そういうのをすごく一生懸命あの今でも頑張ってるんで、なんかそこら辺も少しでもあのちゃんと表現できて、せっかくメモさんと関われているので、まああの普段キャラメルボックスのプレーとはまた違ったその雰囲気というものを要所要所で出していきたいなと思っています。今は日常生活でいろいろ我慢することが多かったり、緊張する場面とかもたくさんあるかと思うんですけれども、劇場に来たらもうリラックスして、とにかく何も考えず作品の世界に没頭していただきたいっていうのがありまして、もうそのために私たちは全力でお迎えする準備してきたので、とにかくリラックスして楽しんでください。私たちも楽しんで精一杯頑張ります。はい、以上です。すごくこの物語や登場人物たちのその思いをあのぜひ見届けていただきたいなと思う、すごく素敵な作品になりましたので、あの劇場に来ていただいたり、またあの配信でご覧いただいたりして、あの明日をというか活力を皆様にお渡しお届けできたらなと思いますので、そしてまあ今寒くなってきましたけども、すごく心の温まる作品になっております。ぜひぜひあの最後まで精一杯お届けしますので、ご覧のほど何卒よろしくお願いいたします。言いたいことはもうほとんど言われてしまったので、とにかく僕ら、まあ、精一杯やれることをあのできることを精一杯やっていきますので、皆さんぜひあの楽な気持ちでこの劇場で配信で楽しんでいただければと思ってます。あの皆さんの心が動くように僕らも精一杯動きますので、ぜひその姿を見ていただければと思ってます。よろしくお願いします。本当にあの皆様に楽しんでいただける作品を作れたと思ってます。こちら奈良さんサイトであったり、僕らの運営サイトでもそうです。なので、僕らもあとは出演者が、本当に最後の最後までもう袖から出る一歩前ギリギリまで、きっちりきっちり準備して、お客様にこの作品というものを、届けられたらと思っておりますので、今からもう僕ら来ましたら、もうあとはもう分刻みで秒刻みでね、あこれしてあれしてって準備をバッチリしていますので、ぜひとも楽しみにしていただければと思っております。